エンジェル対フォルテシトーレン以下5名戻りました。お疲れ様じゃないわよ。あれは一体どういうこと？説明してよ。決まってるでしょ。なんであの時あんなに敵が湧いて出てきたのよ。あんなにたくさん敵がいるなんて、逃げ出せてよかった。ですがこのまま逃げ切れるとは限りませんわ。そうだよね。早く味方と合流しないと。そうなのですが、タクトさん、その合流するはずの味方はどこへ行ってしまわれたんですの？ギムソン星系中流艦隊がいるはずのところにレオニア軍がいました。まさか敵の罠？それとも味方がやられちゃったの？もしそうだったらどうしよう。ひょっとしたら周り中敵だらけなのかも。それどころか目的地のローム星系もエオニア軍に制圧されているかもしれませんわ。ちょっと待ちなさいよ。まだ肝心な話を聞いてないわ。友軍はどこへ行ったのですか？そうだね。クロノドライブの間、あたしらの出番はないんだ。ここはお言葉に甘えて休ませてもらおうかね。でもフォルテさん。さあ行こう行こう。司令の言う通りゆっくり休もうじゃないの。はーい、わかりました。それでは参りましょう。失礼します。まずいことになったな。それだけじゃない、エンジェル隊の士気が落ちてしまっている。知っての通り、紋章機はパイロットの精神状態によって性能が変化する。今のあいつらじゃまともに戦えないぞ。そうだ、そこを何とかするのがお前の仕事だ。ああ、行ってこい。司令官殿、ちょっといいかい？さっきのことだけど、あまり感心しないね。ああいう時は下手にごまかしたりしないでビシッと言うべきだったんじゃないかい？なるほど。それで今度のクロノドライブ先の安全はどうなんだい？とりあえず口に出せないような状況だってことだけは分かったよ。なんか言いたいことでもあるのかい？
そんなことかい。エンジェル隊のエルシオールの一員として物事をスムーズに進めるのも仕事のうちさ。別に大したことじゃないよ。お前さんは司令官だ。司令官の言うことには従うのが筋だろ？なんだいなんだい、その情けない面は。シャキッとしなよ。じゃあ私はもう行くよ。ちょいとやることがあるんでね。おう、タクトか。もう戻ってきたのか。それで、これからどうするんだ。その様子じゃ、まだ気は晴れてないようだな。もう少しぶらついてきてもいいぞ。大福のお化けが出るっていう話、あれから何か分かりました？夜になると出没するっていう噂だから、もうそろそろ出てくるかと思うんですけど。アルゴったら、今はそんなことを気にしてる場合じゃないでしょ。お気をつけて。気をつけてくださいね。お化けは落ち込んでいる人や絶望している人のところに引き寄せられると言いますから。とりあえず行ってこい。自分が何をするべきか、その答えを見つけられるまでな。ああ、マイヤーズ司令、ちょうどお呼び申し上げようとしていたところでした。芝王子がお聞きしたいことがあるとのことです。どうぞお入りください。そなたの方から参るとは感心だな、マイヤーズ。では話を聞こうか。味方と合流できなかったそうではないか。しかもなぜ代わりに敵が現れたのだ。
この先に味方は待っているのか。答えよ、これは命令だ。そうか、先のことは何もわからないというわけか。それはつまり好ましくない事態を予測しているということと同義だな。わかった、もうよい、下がれ。待て、マイヤーズ。それでも私はそなたが何とかしてくれると信じているぞ。あら、タクトさん。お前さんもお茶に来たのかい？私が入ってきたらミントが珍しく神妙な顔してたもんでね、ちょっと話を聞いてみていたところさ。いえ、悩みというわけではございませんの。ただ先ほどの戦闘以来、館内の空気が重くて自分までそれに気持ちが引っ張られてしまうんですの。やっと味方に会えると期待していただけに、交流できなくて余計にがっかりするのも無理はありませんわ。この先どうなるのでしょうね。ミント、考えてもわからないことは気にしない方がいいよ。司令官殿もそんな顔しなさんなって、また雰囲気が暗くなっちまうだろ。悩むより先に自分にできることをやるだけさ。そうだろ。そうそう、私は他のみんなの様子を見てくるよ。ミントはどうする？私はもう少しここでお茶をいただいていきますわ。タクトさんは？ええ、どうぞ。平常心を取り戻すにはいつもと同じことをするのが一番ですわ。おや、ミント、なんだか顔が明るくなったんじゃないかい？あら、そうですか。きっとタクトさんとホルテさんのおかげですわね。場の雰囲気が明るくなりましたもの。それじゃあ私はお先に。ごゆっくり。見ればわかるでしょ。あんたもやる？あんた顔が暗いわよ。少しはシャキッとしなさいよ。司令官なんでしょ。してね、それで元気が出たから。いつまでもくよくよしてらんないもんね。ところでどう？よかったら私の練習に付き合わない？組手の相手になってほしいの。やっぱり人間を相手にしないとどうしても腕がなまっちゃうからね。
精神は健全な肉体に宿るって言うでしょ。じゃあ始めましょう。この防具とグローブをつけて。実戦形式だから怪我しても知らないわよ。全然自慢になってないわよ、それ。言っておくけど、手加減はしないからね。行くわよ。そりゃまだまだこれからよ。ふりゃでい。なかった。つい調子に乗っちゃって。あんたってなんか蹴りやすいのよね。仕方ないわね。今日はこの辺でいいわ。でりゃあ、ムカつく。司令官ならはっきり言え。あたしは負けてないんだから。おや、司令官殿、何ボサッとしてんだ。どうしたのさ、入り口で突っ立ってちゃ邪魔になるだろう。なんだな。あれぐらいの敵、なんとかなったわよ。タクトのチキン野郎。ああ、なるほど。大体のことは分かったよ。そこをどうにかするのもお前さんの仕事のうちだろ。それでいい。腹くくって言っといで。タクト、何しに来たのよ、あんた。何よ、聞いてあげるから。さっさと言ったら。どこからそんな矢を。こんな細い矢を折るなんて朝飯前よ。ほらね、それがどうかした。一本が三本になったからって何だって言うのよ。これが私の実力なのよ。
いだってたまたま増援が来たから見逃してやっただけなんだから。あのすかした女も今度会ったらこの矢みたいにへし折ってあげるわ。おとしてこんなことしてくれたんでしょ。おかげでまた自信を取り戻したわ。まあ結果オーライってことでいいんじゃないの。おーいやでもレーザーでも持ってこいってなもんよ。おや司令官殿、また会ったね。お前さんも食事かい？あら司令さんいらっしゃい。いっぱい食べていってね。そりゃいけないね。でも食べないと元気も出ないよ。少しでもいいからお食べ。そうそう、なんか食っておきな。おばちゃん、私はおでん定食。司令官殿にも同じやつを。はいよ、おでん定食2つね。サービスで大盛りにしといたよ。さすがおばちゃん、だから大好きなのよ。さて、いただくとしようか。お、向こうにミルフィーがいるよ。あそこで一緒に食おうか。ミルフィー、隣空いてるかい？もぐもぐ。はあ、ごくごく。ため息つくか食べるかどっちかにしなよ。どうしたってんだい？あ、フォルテさん、タクトさん。はい、私悩んでるんです。でもどうして悩んでるのかわからなくて、それで悩んでるんです。うちに頭の中がぐるぐるのごちゃごちゃになってきちゃって、そしたら今度はお腹が空いてきたんです。ご飯を食べれば悩みが解決するかもしれないって思ったんですけど、タクトさん、私はなんで悩んでるんでしょう。ミルフィーらしいって言えばらしいけどね。こいつはさすがに、あたしもお手上げだわ。ありがとうございます、タクトさん。それで、あたしはなんで悩んでいるのかわかりませんか？なんかすごく大事なことだったような気がするんですけど、なんだったかな。だから言わんこっちゃない。あたしは先に食べてるよ。あ、そうだ、あたしパンを焼かなくちゃ。出撃前にパン生地を寝かせてたのをすっかり忘れていました。きっとこれが悩みの原因だったんですよ。いけない、早くしなきゃ。タクトさん、フォルテさん、失礼します。
まあ結果的には悩みを解消してやれたんだから良かったんじゃないの。ほらお前さんも食べなよ。まあお前さんの好きにするといいさ。それじゃあ遠慮なくいただくよ。あらタクトさん、いや、なぞ。それがいいよ。そうしている間にお前さんの気持ちも切り替えられるかもしれないしね。あら、タクトさんも何かお悩みが？ああ、私も行くよ。はい、行ってらっしゃいませ。あ、タクトさん、いらっしゃいませ。今日はどんなご用ですか？宇宙クジラにエンジェル隊の皆さんの気持ちを聞いてみましょうか。わかりました。では少々お待ちください。感じみたいです。もう一度ご覧になりますか？そうですか。またご覧になりたくなったらいつでもどうぞ。あ、そうだ、21時になったらこの部屋は消灯しますので、ご用の時はお早めにお願いします。タクトさん、どうかなさいましたの？ええ、もうだいぶ落ち着きましたわ。ご心配をおかけしました。ところで、タクトさんの方こそご自分の気持ちの切り替えはできましたの？どうも顔色が優れないようですが。もしかして何か悩み事でも終わりなのですか？そうおっしゃいましても、いつも明るいタクトさんがそのようなご様子では気にもなりますわ。あ、いいこと思いつきましたわ。タクトさん、私と勝負いたしませんこと？今からタクトさんのお悩みを私が当ててご覧に入れますわ。もしそれが当たっていたら、タクトさんはそのお悩みを忘れてくださいませ。いいえ、使いませんわ。種も仕掛けもない勝負をお約束いたします。
参りますわよ。そうでしたわね。覚えていますわ。はい、わかりましたわ。タクトさんのお悩みは、司令官室の椅子が壊れかけていて座りにくくなったですわね。いかがですか。タクトさん、どうなさいましたの。おかげさまで、タクトさんの思考パターンは熟知いたしましたから。さあ、約束ですわよ。お悩みは忘れてくださいますわね。そうですか。安心いたしましたわ。では、いってらっしゃいませ。それは言える。お互い面倒を見る相手が多いと苦労するよね。ひどいです、タクトさん、フォルテさん。私真剣に悩んでるのに。そうかな、もぐもぐ。私も今そう思ってたところだよ。そうしよっか。その1、一緒にパンを食べませんか？
こんにちは、タクトさん。医務室のお手伝いをしていたのですが、今は少し休憩を。どうかなさいましたか？いえ、ありませんが。やあ、バニラ。司令官殿も一緒か。いや、ちょいとバニラに用事があってさ。バニラ、悩み事とか不安に思ってることとか何かないかい？いえ、ありません。そうかい。それなら別にいいんだけどね。不安に思った方がよろしいのでしょうか。お二人からそう尋ねられるということは、私が不安であるべきという意味なのかと。いや、そういう意味じゃないって。何もなければそれで構わないから。そうだろ、司令官殿。そうですか。タクトさんが安心なさったのでしたら、私も安心しました。私も安心したよ。妙なこと聞いて悪かったね、バニラ。いえ、お気になさらず。そうだね。逆もまたしかりだけど。はい、私も失礼します。あら、マイアズ司令、どうしたの？顔色が悪いわよ。どうしたのですか？診療しますので、こちらの椅子におかけください。軽度の胃炎です。原因は不明ですが、痛みの除去と胃酸の抑制を施しておきます。もしかしてストレスじゃない？司令にしては珍しいけど。よろしければお話を伺いますが。それほどは。もともとエンジェル隊は独立行動を取ることが多かったですし、ただもし多くの人が傷ついたのだとしたら、心が痛みます。バニラ？はい。私ね、何年か前にバニラとは別のナノマシン使いの人と一緒に仕事をしたことがあるのよ。それがまた
仕事以外の時はひたすら陽気でスチャラカな人だったのよ。そう、バニラはナノマシンを動物の形にしてるけど、その人はマラカスにしてシャカシャカ振ってたわ。いえ、特には。形状は好きなように変えられますが、この姿が気に入っているので。そう、それなのよ。その人とバニラ、ナノマシン使いとして一般的なのはどっちの方かってずっと気になってたの。こういう言い方はなんだけど、同じナノマシン使いでも随分対照的でしょ。単に私が両極端な二人に会っただけかしら。ナノマシン使いといっても人間です。人間の性格は千差万別ですから、一般的なナノマシン使いという類型はありません。強いて言うならば、一般的なナノマシン使いとは一般的な人間ということです。唯一の違いといえば、ナノマシンの制御のために感情をコントロールしているぐらいだけど、それだって私たちが仕事に集中するのと同じね。いいえ、私は治療に専念するためにそうしているのです。そうではありません。私は未熟だから、もっと他の人の何倍も経験を積まなければ。自分の未熟さは自分が一番よく知っています。それに一度失敗もしていますから。バニラ、治療終わりました。今日はこれで戻ってもよろしいでしょうか。あ、ええ、もちろんよ。ありがとう、バニラ。失礼します。さあ、私も初耳だわ。あなたも知らないの？指令だったらエンジェル隊の人事記録のデータとかを見られるんじゃない？でもなんだか話したくない様子だったわね。あまり触れない方がいいのかも。お大事にね。無理しないで、何かあったらいつでも来てちょうだい。いつものことさ。それで、私に何か用かい？その様子だと、まだ煮え切らないでいるようだね。心機臭い顔しなさんな。しっかりしてくれよ、司令官殿。ジューサー、思いっきりぶっ放してごらんよ。よくわかってるじゃないか。そんじゃ一緒にやろうか。
ほら、こいつ使いな。私は隣でこっちのマシンガンを撃つから。ちっちっち、素人さんにはこいつは持たせられないね。もっと火薬の銃の扱いに慣れてからでなきゃ。よし、その息だ。今日は好きなだけ撃たせてあげるよ。しまっておきたいのですけど、エルシオールのお部屋にはしまっておけるスペースがなくて。だったらいっそ堂々と飾っておけば大きなぬいぐるみに見えるだろうと思いましたの。はい、このハムスターさんが入っていた箱です。でも大福餅なんて言われた時はちょっと傷つきましたわ。それはその、実はタクトさんを元気づけて差し上げようと思いまして、少しでも気晴らしになれば。タクトさんは先ほどの戦闘が終わって以来ずっと悩んでいらっしゃるようでしたから、そこでこの可愛らしい格好をご覧になれば気分も晴れるのではと考えまして、タクトさんを応援する練習をしておりましたの。いえ、そんなに素直に喜んでくださるとかえって困りますわね。やっぱりタクトさんには嘘をつけませんわ。着ぐるみは単に私の趣味ですの。いえ、お恥ずかしい限りですわ。子供っぽいですわよね、こんなの。釣り合い？それは素直にうなずいていいものかどうか判断に困りますわ。そうですわね、タクトさんはそういうお人でしたわよね。いえ、こっちの話ですわ。タクトさんはそのままのタクトさんでいらした方がよろしいのです。あまり悩んだりせず、いつものタクトさんでいてくださいませ。では最後に、このハムスターさんの姿でお悩みのタクトさんを応援させていただきますわ。
それでは失礼いたしますわ。はーい、司令官殿。今空いてるかい？そりゃよかった。今すぐクジラルームに来ておくれ。急いでね。そう言うだろうと思ったよ。どれ、背中をドーン。なんだいその面は。理由が聞きたかったら捕まえてごらん。もっともお前さんごときに捕まるほど私はヤバじゃないけどね。やれるもんならやってごらん。おや、嫌そうなこと言ってた割にはノリがいいじゃないの。たまには思いっきり体を動かすのもいいもんだろ。それよかった。少しは気が晴れたようだね。おや、何をうぬぼれてんだろうね、この兄さんは。半分は私の気晴らし。残りの半分は、司令官がそんなに暗い顔してたらたまんないからだよ。だからそんな顔しなさんなって。お前さんらしくないよ。そんなことはないさ。お前さんはなかなかよくやってると思うよ。でもまだまだだね。私が背中を預けるには、あと5年分ぐらいは成長してもらわないと。5年後よりも、まずは目の前。目の前の問題をどう乗り切るかだよ。未来は、明日の続きなんだからね。そう、明日。とりあえず、クロノドライブした先には、明日はあるのかい？だと思った。それに、お前さんの予感はよく当たるしね。やっぱり、ギムソン星系艦隊はダメだったのかい？いやー、引っかかった引っかかった。押してもダメなら引いてみなってね。それにしても、なんて先行きの明るい話なんだろう。ため息が出ちゃうね。いや、悪い知らせがあるんじゃないかと怯えるより、ズバリ言われた方が楽さ。度胸が座るよ。
私だけじゃないよ。エンジェル隊のみんなもそう思ってるさ。誰だいそりゃ。心配してくれてんのかもしれないけど、そいつは無用ってもんさ。その子だっていざ敵を目の前にしたらちゃんと度胸が座るよ。それとも私たちを信じてないのかい？司令官ならうろたえるんじゃないよ。どんなに不利な状況だろうと、みんなを信頼してドーンと構えておいで。その気持ちをぐっとこらえて、なんとかなります、大丈夫ですって顔しとくのがお前さんの仕事なんだよ。今でもまだ落ち着かないかい？そうかい。いいから。別に誰かが見てるってわけでもないんだし。どうだい、こうしているとなんか感じないかい？私もそうさ。お前さ、意外と肩幅あったんだね。私は思うんだけどさ、背中を預けるってのは、例えばこういうことなのかもしれないよ。その相手と一緒に戦ってると安心できる。離れていてもそのぬくもりが背中にあるような気持ちになれる。そしてそのぬくもりがあるからまた戦える。わかるかい？そうかい。なあ、それからもう一つ、さっき言ってた自分一人のことなら別にいいってのはなしだよ。それは自己犠牲でも何でもない、ただの逃げだ。自分のことを大事にしない人間に他人のために戦う資格はない。私はそう思ってる。自分を軽く扱うってことは自分自身を信用してないってことと同じだよ。例えばの話だ、お前さんにもし万が一のことがあった時、誰も悲しまないとでも思ってるのかい？その人を悲しませない責任がお前さんにはある。自分を信用していない奴がその責任に応えられると思うかい？よし、そんじゃ私の話はこれでおしまい。さっきより断然いい面構えになったじゃないか。そいつはお前さんの頑張り次第だね。頑張ってもっといい男になってくれよ。お前さんならできるよ。私が言うんだから間違いない。お前さんならきっと私たちを安全なところまで連れて行ってくれる。私たちを立派に指揮してくれるよ。そうさ、だから黙っておだてられてな。だけど仕事抜きでも私はお前さんを信用してるよ、タクト。どうしたんだい？そうだっけ？まあどうでもいいじゃないか、そんな細かいことは。言われるまでもないよ。私はいつだって自分を信じてるさ。
風邪ひくんじゃないよ。ミルフィーユ桜庭以下5名参りました。クロノドライブ中に召集があるなんて珍しいですわね。話なら早くしてよね。私たちだって暇じゃないんだから。え？それは、要約すると、つまり全滅の大戦力が高くって可能性の味方がクロノドライブということですか？わけわかんないこと言ってんじゃない！だってびっくりして、どうしてそんな危ないところに行くんですか、タクトさん？そうでしたか。それが分かっていてなんでクロノドライブしたのよ。あのまま戦っていればもしかしたら。そんなのやってみなきゃ分かんないじゃない。第一、今度のドライブアウト先にはこの前と同じかそれ以上の敵がいるんでしょ。落ち着いてくださいな、ラーファさん。クロノドライブに入ってしまったのですから、今さら何を言っても仕方がありませんわ。わかってるわよ。だけど、これから戦闘になるってのに、どうしてそんなこと言うのよ、タクト。私も心配です。タクトさん、私たちはどうしたらいいんですか？タクトさんの方針をお聞かせください。全力を尽くしますわ。指揮、よろしくお願いします。タクト、よく言ったよ。それでこそ私の司令官だ。よし、みんな、タクトを信頼して一丁やってやろうじゃないのさ。了解。じゃあ行ってくるよ。そっちもしっかり指揮しておくれ。指令、ドライブアウトまであと90秒です。ラクト、お前よく恥ずかしくないな。あんなセリフを吐いて。それなら別にいいな。いや、これっぽっちも信じてないぞ。信頼してないから、こうやってお前の後をついて回って、何かしでかしたら、すぐフォローできるようにしてるんじゃないか。通常空間に移行します。ドライブアウトまであと5秒。4、3、2、
ペルシオール、ドライブアウトしました。艦内には異常なし。レーダーに反応あり。敵艦内正面に。正面がどうした？ちゃんと報告しろ。数えきれません。とにかく大艦隊です。見たこともないくらいたくさん。映像捉えました。メインモニターに出します。これはまさかこれほどの数が。敵艦隊中央に大型艦があります。これが機関と思われます。後方、クロノドライブ反応です。友軍か？いいえ、ポイント YJN674 で交戦した艦隊のようです。追い詰めたわよ、働き蜂さん。これで遊びはもうおしまい。たとえ私から逃れることができても、エオニア様からは決して逃げられないわ。前方の艦隊から通信が入りました。敵の機関からです。直接諸君と言葉を交わすのは初めてだな。自己紹介は必要かね？エオニア本人かよ。よく我々の手を飲み、ここまでたどり着いた。君の健闘には心から称賛を送る。なるほど、シェリーの話通りの男だ。残念だがそれはできない。直ちに武装解除し、機関が身柄を拘束している芝を解放してもらう。素直に応じるならばそれでよし。君たちの身柄とエルシオ、紋章機の安全は私の目において保証しよう。思いのほかつまらん答えだな。よかろう。ではその蛮勇をゆっくり見学させてもらうとしよう。シェリー、あとは任せ。芝を私の元まで連れて。機関が交代していきます。戦闘中域から離脱する模様です。さてと、じゃあやるか。タクトが大見え切ったんだ。負けるわけにはいかねえよな。あの。なんだ、こんな時に。はい、レーダーが異常な重力場を捉えているんです。機関が後退していった方向、敵艦隊の後方からです。小惑星クラスの巨大な質量が検知されています。この辺りに小惑星なんてないはずだが、かといってこの先の恒星なわけもないし。レーダーの故障じゃないのか？そうかもしれませんけど。に展開しているエオニア軍以外のところから通信が入っています。友軍からのメッセージのようです。友軍だって？何かの間違いじゃないのか？最初はノイズかと思ったんですが、確かです。暗号を解読しました。直ちにポイント YJN631 まで来られた知ったそうです。
右舷前方の鋼製のそばですね。そんな無茶な。そのポイントへ行くためには前方の敵の財布を突っ切ることになるぞ。そうだな、お前はそういうやつだ。分かった、付き合うよ。アルモ、周囲の状況をモニターへ。了解。見ての通り、エルシオールは現在前後を敵の艦隊に挟まれている状態だ。光線圏内にいる敵だけでも大型戦闘母艦に、高速戦艦、高速突撃艦、もう一度作戦内容を確認するか。了解。正直言って自分でも無茶な作戦だと思う。だが活路を開くにはこれしかない。みんな俺についてきてくれ。お前さんを信じてるよタクト。しっかり守ってあげるから安心して目標エリアまで突き進みな。よし、前期発進。エルシオールも後に続け。
よし来たタクト。タクト、私の活躍が見たいのかい？敵に攻撃を始める。ああもうなんで当たんないのよそんなに見つめられると照れるね。攻撃を回避しました。やるわね。問題今のを回避するとは。今の攻撃をかわす。ところでタクト、エルシオールは大丈夫かい？少しは楽しめそうね。そんな攻撃当たるもんですよ。今の攻撃を回避したんですよ。戻れませんわね。よし来たタクト。ちゅー、外れちゃった。カンフーファイター。危なくなったら私に命令するんだよ。すぐ助けるからさ。攻撃が外れました。申し訳ありません、タクトさん。やるわね。タクトは運がいいよ。今日の私は機嫌がいいんだ。回避されたか。さすがと言っておくよ。今の攻撃をかわすなんて。その私を信じな。タクトのために一肌脱ぐよ。ラッキースター了解。カンフーファイター了解。トリックマスター了解ですわ。3番機攻撃を開始。もうなんで当たんないのよ。攻撃を回避されましたわ。チャンスでした。カンフーファイター了解。カンフーファイター攻撃開始。そんな攻撃当たるもんですか。許さないわよ。打ち損じたか。けどまだまだ。相手が出てきたのかしらね。
了解、あんたを信じるよ。撃たれましたけれど、なんとか回避できました。気を引き締めなければ。よし、かわした。狙いが単純なんだよ。しまった、外したか。タクトに恥ずかしいとこ見せちゃったね。攻撃打ち損じたか。けどまだまだ。敵の攻撃を回避した。外したか。タクトに恥ずかしいとこ見せちゃったね。よっしゃ、任せときな。当たった。よし、次行くわよ。しまった、外したか。タクトに恥ずかしいとこ見せちまったね。敵は私に任せて、タクトは目標エリアまで突き進むんだ。ちょっと食らったけど、この程度なら問題ないよ。こんな攻撃でハッピートリガーの装甲は貫けないよ。2番機、攻撃を始めるわ。うそ、攻撃が外れた。敵の攻撃かわしたよ。じゃないじゃない。よっしゃ、任せときな。目標を捕捉した。行ってくるよ、タクト。三万機、被弾しましたわ。回避成功。もう一度やってみます。さて、ここが正念場だ。気合い入れていくよ。今の攻撃でかなりダメージを与えられたと思います。さあ、こちらラッキースター、敵を撃墜しました。了解、あんたを信じるよ。はい、タクトさん。目標の中枢部の命中、うまくいきました、タクトさん。すごい攻撃。回避に成功しました。全訪問解放、出力最大。いくよ、ストライクバースト。言われなくても分かってるわ。タクトさん、攻撃を回避できました。すぐ落としてやるから待ってなよ。しまった、外したか。タクトに恥ずかしいとこ見せちまったね。よし、かわした。狙いが単純なんだよ。よっしゃ、任せときな。さあ、2番機被弾しました。エネルギー残量が半分を切ったわ。撃たれましたけれど、馬だとか回避できました。タクトさん、攻撃を回避できました。移動を開始します。目標確認。5番機、攻撃を開始します。だんだんエネルギーが低下してきました。やったわ、タクト。今の一撃かなり効いたみたい。こちらハーベスター、攻撃を開始します。攻撃をかわしましたわ。ご心配なく、今の攻撃を回避したんですよ。ハーベスターの反応も戻りませんので。撃たれましたけれど、なんとか回避できました。目標は撃破したよ、タクト。目標の確認いたしました。いてまいりますね。どなたか修理が必要な方はいませんか。大当たりです、タクトさん。次もこの調子でいきます。はい、タクトさん。3番機、目標の中枢部の命中、うまくいきました、タクトさん。
ちょっと食らったけど、この弾幕をかわした。だからやるね。行きまーす。当たってないよ。よし、かわした。攻撃に狙いが単純なんだよ。もう一度やってみます。ラッキースター、了解。敵の攻撃かわしたよ。やらいじゃない。結構やるわね。エネルギーの残りが少なくなってきました。いけない。どこ狙ってんだ。当たってないよ。はい、了解しました。言われなくても分かってるわ。タクトさん、攻撃が成功しました。エネルギー残量が半分を切ったわ。よし、来た。タクト回避に成功しました。目標が撃破しました。エネルギーの消費が激しいです。補給させてください。はい、タクトさん、攻撃をかレーダーに。看板台つけましたね。了解。トリックマスター、了解ですよ。攻撃が外れました。申し訳ありません。あっちの人に実やるよ。ストライクバースト。ちぇ、外したか。でも二度は外さないよ。よし、突破した。後方に敵の増援が現れました。敵の本体に追いつかれたか。こっちに迫ってくるぞ。迫ってくるって言われても、こんな何もない空間でどうしろと。前方にクロノドライブ反応多数です。また新手の敵か。これは通信が入りました。友軍からです。おお、ちゃんと通信は届いておったか。心配したぞ。ご無事だったんですか。いや、それよりどうしてここに。説明は後じゃ。これから敵に一発食らわせてやるから、ちょいと場所をあげ。ルフト艦隊、攻撃を開始しました。敵艦隊撤退していきます。エルシオール、運が良かった。いや、度胸もいい。申し訳ございません、エオニア様。どうか私に雪辱の機会を。エルシオールの追撃をご加盟ください。焦ることはない。いずれ機会は巡ってくる。本当の戦いはまだ始まってもいないのだ。時にエルシオールとエンジェル隊を指揮している。名前は何と言ったかな。タクト・マイヤーズでございます。調査によると、革命前は第二方面軍の辺境にいたそうですが。知らない名だね。私が広告を追放された後に出てきた男か。ご苦労だった。では、後ほど。タクト・マイヤーズ、エルシオールと紋章、二つのロストテクノロジーを任された男か。いきなりエンジェル隊を任されたにしてはなかなか健闘している。いや、それともロストテクノロジーの能力か。ノアか。
ノアに何でも話してちょうだい。向こう側のロストテクノロジーの力を少しばかり侮っていたようだ。それを使う男にどうしたものかと。そんな人間一人気にすることないわ。だってお兄様にはノアがついているのよ。白き月の機械もそう。どんな機械だってノアの力にはかないっこないんだから。ノアに任せて。あの紋章機たちのことはしっかり見ておいたわ。見ておいた。いくら紋章機が強いと言っても、それは普通の船に比べての話でしょ。だったら紋章機と同じ力を持つものがあればどうかしら。なるほど、そういうことか。それは楽しみだな。期待しているよ。勝手に殺すでない。この通りピンピンしておるわ。よかった。あたしたち心配してたんですよ。エンジェル隊の諸君も変わらず元気そうじゃな。ご無事で何よりです、ルフト中将。しかしなぜあの場に。ギムソン星系艦隊が逃げ延びておったのじゃよ。彼らの情報からお前たちの救出とエオニア軍の討伐のために出向いたというわけじゃ。そうでしたの。味方の人たちも助かったんですのね。よかろう。では説明しよう。あれはお前たちのおとりとなって別れた直後のことじゃ。引きつけた無人艦隊をしのいだら、それ以降はわしらに追撃の手は伸びてこなかったのじゃ。こちらにエルシオールがおらんと分かったせいじゃろうな。よって引いた艦隊もほとんど無傷。だから我々は一直線にローム星系を目指した。そのためエルシオールよりも先に到着できたというわけじゃよ。まあまあタクトさん、こうしてちゃんと再会できたんですから。そうそう、そんなことぼやいていてもしょうがないでしょ。お互い無事だったのですから、よろしいではありませんか。結果良ければ、すべてよし。おお、おお。いやいや、まさかこれほどとは。しっかりエンジェル隊と仲良くなったようじゃの。さすがにわしが見込んだだけのことはある。もう司令官としては一人前のようじゃな。いいエルフト巡将、あなたの教え子はまだまだですよ。おお、まだホルテにだけは認めてもらえておらんか。ええ、まだまだ。この調子であと1年は頑張ってもらわないと。4年分はサービスしとくよ。今回の戦いに免じてね。なんだその変な顔は。部下にけなされたんだぞ。今度は笑い出しやがって。何なんだ
さて、おしゃべりはこれくらいにして。行こうか、タクトよ。この先の中域に第三方面軍を中心とする艦隊が集結しておるのだ。そこへ合流するぞ。よかった、やっと味方のところに行けるんですね。やれやれ、これで一安心かね。